皆様、ようこそお越しくださいましてありがとうございます。第7回になりますがミュージックソムリエアート会、始めさせていただきたいと思います。それでは、もう今、皆さん一番関心が高いこれからの音楽がどういうふうに聞かれていくのか、なんでこんなに日本は立ち遅れてしまったのか、誰が責任を取るかみたいな話も含めて今日は結構過激なことを私は言うと思いますが、進めていこうと思います。ミュージックソムリエ協会の理事長をやっております、鈴木です。よろしくお願いします。それでは早速、ピーター・バルカーさん、今やもうインターフェームの執行役員として、編成の責任者としても、活躍されています。ピーターさんです。そして今日の、ナビゲーター役として、榎本美希郎さん、どうぞ。すいません、こんな変な格好ですけど、まあ、風邪ですから、皆さんに映したくないからあえて今日マスクしたままでやらせていただきます。ご了承ください。さあ、僕も、ラジオに関わってずっと何十年も仕事してるんですけれど、この今日のテーマはもちろん僕にとって一出演者としても、ラジオ局の編成の責任者としても非常に気になる話なんです。で、ある程度知ってることはあるんですけど、残念ながらこういうストリーミングサービスというものは日本でほとんど、まあ、アクセスできない状態なので、雑誌で読んでも実感がないというのが実情です。榎本さんはいろいろとアクセスできますからね。はい。基本的に榎本さんに進めてもらいながら、はい、横からちょっと質問を、はい、分かりました、入れるかもしれませんけど、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ですね、まずですね、その話にこう始まりに使おうと思ってるんですけど、なぜその Spotify や、Pandora というものが、注目を浴びてるのか、多分その日本だけじゃなくて世界中から注目を浴びてると思うんですけど、一つの解決策になるんじゃないかということで、見られてるんですね。で、まずその僕はもともと音楽メディアのそばにいた人間なんですけど、これ映してるのが NHK がですね取った、アンケートでラジオをですね、土曜日に聞いた平均時間っていうのを取ったんですけど、1995年っていうのはこの、水色の部分ですね。で、2010年15年になると、こんなにラジオを聞かなくなってしまったんだっていうですね、本当に驚きなんですけど、まあ、そうするとやっぱりその新しい音楽を知る機会っていうのが少なくなってきますので、そうすると自動的にまたその新しい新人がアーティストが、なかなか出てきにくくなってくるようなことも起こってるんじゃないかと思います。で、もう一つがですね、これも NHK さんなんですけど、CD や、デジタルオーディオプレイヤーですね、まあ、いわゆる録音物ですね、録音物を、こう聞いて楽しんだ人の割合、これがですね、やっぱりもう半分になってるんですよね、10代で。これを売り上げというよりも実際に聞いた時間ということですか。はい、いわゆるその CD 離れが起こってるのか、それとも音楽離れが起こってるのかっていうですね、話っていうのがずっとされてますけど、メディア消費という観点からすると、どうも音楽離れが起こってるのは間違いないなという状態ですね。特に若い人の間でですね、はい、40代は変わらないみたいですね、こういうと、はい、おそらく50代も60代も、はい、そもそも変わってないだろうなと想像するんですけど、ね、はい、うん、多分この 5% か 6% かですね、そう、うん、それがもう生涯音楽をこうずっと楽しむ、はい、そうなのかなっていう。ただですね、ちょっと残念なのはこれアメリカだとですね、今日データ持ってきてないんですけど、もう
40、50、60になっても、この 30% 以上なんですよ。はいはいはい、でラジオ聞く時間っていうのもほとんど変わってないし、10代も、もうすごくいっぱい聞いてるんですよね、うん、やっぱり音楽文化っていうのがもうジャズっていうのがあるいはブルースが起こってきた時からずっとこう聞いてき、てるんで、それでもう根付いてるからそういう音楽離れが起こんないのかなっていうふうに思ってるんですけど、うんうんうん、あと送り手のね、ラジオ局自体が、今例えばDJ の方が自分で選曲して自分が好きだから皆さんに聞いてもらいたいと言って流しているのか、それともレコード会社からプロモーションで送りつけられてきたものを、何回流さないといけないっていう決まりだから流しているというその状況があるんではないかなと、はい、当然かなりあると思います、はい、今度、他局に関しては何も言えませんけれど、インター FM に関しては4月以降基本的にそういう部分はゼロにしようと、私は思っています。一部、抵抗勢力がないわけではありませんが、はい、そのつもりでいます。やはりね、なぜラジオは聞かれなくなったかっていうと、まさにそういうことがあるからだと思うんですよ。リスナーにすぐに分かることですからね。その前後の中でなんでこんなのかかるのと思うところは大体お金を動いてると思うんですよね。だからそういうことをやってるとリスナーはネットに行っちゃう、はい、あるいはどっか他のところで自分の好きなこと、好きな音楽を聴けるところに逃げちゃうと思うんです、はい、うん、まさにステルスマーケティングというやつですね、はい、僕はちょうどその JFL と呼ばれる新しいラジオっていうのができてきた時に中学生で、やっぱその、JU さんとかですね、まあ、大阪だったり FM802 さんとか、まあ、それくらいの、ラジオが出てきて、その音楽をとにかくかけまくってくれたんですよね、その頃で。洋楽も7割ぐらい以上かかってたと思って、まあ、それでわこんなにかっこいいラジオがあるんだと思って、それが僕自身がその音楽業界を目指したきっかけだったので、まあ気がついたらトークばっかりになっているというですね。本当にそうですね、はい、それは本当になんか想像してなかった未来に来ちゃったという感じなんですけど、クリスマスのインタビューも聞いてたらびっくりしたんですけど、ほとんどCM が入ってなくて、はいはい、あれはやっぱりそうしなさいとバラカンさんが、いや、そうではなくて、はい、コマーシャルが入ってないとすればそれは、はい、売れてないっていうことです。そうですか。売れていればそれはコマーシャルが入るものです。僕も当然余計なコマーシャルっていうのは何て言うんだろう、耳障りということはあるにはあるんだけど、民放のラジオ局はね、生き延びていくためには、はい、コマーシャルがなければ大変なんですからね。だから少しでもやっぱり入った方がいいわけです、うんうん、なんか少ないっていうのもあったかもしれないんですけど、その雰囲気を壊さない形で入ってたんで、やっぱ変わったのかなと思ってですね。そうですか。聞いてたんですけど、いや、まあ、よく聞こえていれば歓迎することでございますが、はい、あとはその他の方から伺ったんですけど、編成部と制作部って普通放送局あって、はい、で編成が今だとその大体そのこの人をプッシュしましょうって決めて、で、まあ、制作は言われた通りに作ってっていう感じで、バルカンさんはその制作にどんどんかけたいのを、考えなさいとおっしゃってるって聞いたんですけど、それは本当なんですか？制作に何もっと編成だけが決めんじゃなくて、うん、制作の方もちゃんと、各制作担当者にアイデアをどんどん出してほしいとは言っています。やはりね、その現場で番組を作る人はね、自分で情熱を持って作った方が絶対いい番組ができるわけですからね、はい、編成のトップからね押し付けて、やらせることはあまりいいことではないと思います。ただ、はい、全体のビジョンをまとめる必要もあるわけですから、そうですね、うん、それどういうバランスでやるか、はい、今回はかなり
僕も変えていきたいと思っているから、はい、おそらく日本人だったら同じようにはやらないと思います、うん、もっとねみんなのコンセンサスを取るようなやり方を取ると思うんですよ、うん、だからおそらく僕が今やろうとしていることは一部からは反対あるいは反発を食らう可能性もあります。でそれはある程度覚悟もしていますけど、でも全体がもしそれで良くなるんだったら、うん、まあある程度嫌われ者にしばらくなっても、はい、という、はい、まあ、今がどうなのかは知らちょっとよくわからないんですけども、あのラジオ局って出版社持ってて、パワープレイ著作権ですね、はい、はい、でヘビーローテーションかかると、あの出版の権利いわゆるその著作権を、売り渡さないといけないんですよ、アーティスト側が。もしくはお金を払うんです、月いくら100万とか。そうするとたくさんかかるんですっていうのが現実ありました、ずっとこの10年間。もっと長いんじゃないですか。もっと長いですか、ね、多分ね、あの放送局のそういう音楽出版社を持つっていうのは70年代の後半ぐらいから始まったんだと思います。最初はテレビですね。そうですね。でもまあ ラジオ局もほとんどの曲は今持ってるんだね。インド FM だってそういう会社を持ってますけど、はい、まあ、これも僕はできるだけこれをやらないようにしようとしています。やっぱりね、お金に多少なるとは言っても、これはラジオ局がやるべきことかって言ったら、ちょっと理想主義的すぎるかもしれませんけど、うん、僕はそういうふうに考えてます。はい、皆さんで応援していければと思います。